こんにちは、モニカです。一般人の視点からアメリカの今を現地から発信しているモニカチャンネルです。アメリカでは2024年に入り、次々と大手企業がリストラ、つまり大量の人員削減の発表をしていることをご存知でしょうか。今回の動画では、今年に入って大量解雇の発表をした大手企業と、なぜ今さらにリストラは始まっているのかについて分かりやすく説明をしていきます。リストライコール株価暴落、景気後退といった考えをしてしまう人もいると思うんですが、実際はそこまでシンプルなものではないので、現地で起きている背景を理解するためにもぜひ最後まで動画を見ていただければと思います。投資などをされている方はこういったリアルな現地からの情報を取り入れることで経済予想の幅が広がると思うので、ぜひ参考にしてくださいね。今年に入って大量解雇の発表した企業の多くをまずはずらーっと紹介していきます。はじめに UPS。 UPS は世界最大級の配達サービスを提供している企業ですが、こちらも今年中に1万2000人のレイオフを予定していることを発表しました。この一度に1万2000人というのはアメリカでもかなり大規模なものと言えると思います。ちなみに覚えている方もいるかもしれませんが、 UPS は昨年大規模なストライキをしていて、組合との合意に先月至ったばかりです。さらにアメリカン航空は656名の解雇を発表しました。これはカスタマーサービス部門の再編によるもので、特にフェニックスやダラスの労働者が影響を受けるとありました。リストを見ているとやはりテック系が特にこの大量の人員削減の発表が1月は目立っていました。調べてみると実はなんと1月の25日まででテック系企業全体を合わせると2万3670名の解雇がすでに行われたということで、すべては載せられないので、皆さんも知っているような大手の企業をお伝えすると、まずは Google が1000人程度の大量解雇を行いました。オンライン決済システムで有名な PayPal は2500名の解雇を発表しました。これは全体の社員の 9% に当たるということです。理由としては競合他社に市場シェアを取られているということがあるようです。確かに現地で決済システムは最近たくさんの種類が出てきています。オンラインコマースの家庭用家具会社である Wayfair は1650名のレイオフを1月に発表しました。今は住宅販売がかなり減っているので、それによって家具の購入も減っているという影響からかもしれませんね。1月の22日には TikTok が60名の解雇をしました。特に営業と広告部門でのレイオフと発表がありました。ネットオークションサイトで有名な eBay も1月の23日に1000名の解雇を発表しました。これは全体の社員の 9% にも当たるようです。1月25日にマイクロソフトは1900名の解雇をしました。これは特にビデオゲーム部門のスタッフに影響があったようです。そして人数的にはこのビデオゲーム部門の 9% に当たる人がレイオフをされたということになるようです。もういいよという声が聞こえてきそうですが、実はまだまだ大手の企業が続いていて、Salesforce クラウドサービスの提供でおなじみだと思うんですが、こちらも700名のレイオフを発表しました。ビデオゲームソフトウェアの Unity ソフトウェアも 25% の社員のレイオフを発表していて、これは1800名に影響があると言われています。Amazon のオーディオブックでおなじみの Audible も100名以上の解雇を発表しました。日本ではそこまで頻繁には行われないこういった大規模なレイオフが今年に入ってこれだけ起きていると、アメリカ大丈夫なの?とすぐに景気後退を予想してしまう人もいるかもしれませんが、これはそこまでシンプルな問題ではないので、今までの流れを説明していきます。前提としてまず、米系の企業はこういった人員削減はかなりスピーディーに行うというのがあります。米系の企業は良くも悪くもスピーディーで、経済や金融政策にも敏感なために、部署をすぐに増やしたり、減らしたりと動きます。私も以前働いていた外資系金融機関でも、部署ごとなくなるなど何回も見たことがあり、初めは衝撃的でしたが、すぐに採用もするので、こういうものなんだと理解したのを覚えています。そして何より、パンデミック時に
大規模に行われた金融緩和などの政策によって、企業も資金を低い金利で借りやすかったりしたため、数年前に新しいプロジェクトが始まったり、必要以上に採用を増やしたというケースも特にテック系などではあったんです。その上、ロックダウンでオンライン系のビジネスは盛り上がった上、ホワイトカラーと呼ばれるこういった職種は、在宅ワークでも進めることが可能だったので、企業もどんどん採用を進めたようなんです。実際にこちらのチャートを見ると、今行われているレイオフが数字的にはパンデミックに行われた大量の採用に比べると規模は少ないということが一目でわかります。例えば Google を見てみると、パンデミック時にはなんと7万人以上の人員を採用したようです。そしてこの赤い部分が2020年以降のレイオフの数になるので、この調査が行われた時点では1万2000人ほどのレイオフが行われたということになります。採用の方がはるかに大きな数字です。確かによく考えると、大量に採用しているということは大してニュースにはなりませんが、人員削減のニュースはよくメディアでも大きく取り上げられます。マイクロソフトの例を見ると、なんとパンデミック時には7万7000人の新しい採用を行ったようです。そして2020年以降のレイオフは1万人程度ということなので、採用の数の方がはるかに大きいということが言えます。ただケースによって IBM のように採用も減っていて解雇も行っているというところもあるので、これはその企業一つ一つを見ないと表面的にしかわからないですよね。こういった背景を調べると、マイクロソフトやグーグルなどはパンデミック時に新しいプロジェクトなどを始めて、まだそこまで利益が出していないものなどを調整している程度の人員削減なのかもしれません。次にお伝えしたいのが、特に給与の高い層の解雇を行っていくことでコスト削減を目指し利益率を上げていくというのは、外資系企業ではよく取られる方法だということ。日本のように生涯雇用といった考えは今アメリカにはあまりないと思うんですが、特にこういったテック系や金融系などはスピーディーにこういった人員の調整で利益率を上げるというケースはよく見かけます。実際に先ほどの解雇のあった企業の株をいくつか調べてみたんですが、やはり株価が上がっているケースが見えました。特にセールスフォースやマイクロソフトは大量解雇の発表の後も株価は大きく上がり続けていました。なので大量解雇イコール株価暴落とは間違ってもシンプルに考えず、解雇の主な理由をしっかり調べることが必要だと思います。逆のケースとして、あまりにも今後の収益に期待ができないといったような経営自体に問題があっての大量解雇などは、もちろん株価が下がることもあるので、本当にケースバイケースですね。そして最後のポイントとして、忘れていけないのが AI の影響です。ご存知のように多くのテック企業が今 AI のエリアに投資をしています。実際の例でお話をすると、SAP、ビジネスでも幅広く使われているおなじみの SAP は、ここ最近でも AI に多くの資金を投資している企業の一つなんです。実際にトランスフォーメーション、改革プログラムと呼んでいる AI 人工機能をビジネスに組み込むために20億ドル以上の投資をしているようです。そしてここが重要なんですが、それと同時に行っているのが大量の解雇。最近も8000のポジションのリストラを予定していると発表がありました。このような場合は AI によって関連のポジションがなくなっているとも考えることができます。企業側はその点は公表しにくいと思うので、解雇のあった部門などを調べる必要があると思います。もう一つ分かりやすい例でお伝えするとマイクロソフトです。マイクロソフトこそもちろん AI に力を入れていて、オープン AI に数十億ドルを投資しています。そしてマイクロソフトもここ数年定期的にリストラを行っていて、特に話題になったのが言語学習プラットフォームの Duolingo は、特にコントラクトベースの従業員が 10% 削減されたこともあって、これは AI の影響が大きいのではと言われています。というわけで、今回は今年に入って続々と発表されているリストラ、大量解雇についてお話ししました。重要なポイントとしては、まず主にテック系での大量の人員削減が報道されているという点です。実際の例をかなり多く紹介しました。そしてこういったニュースの意味をちゃんと理解するには、アメリカで起きたパンデミック時に起きた大量の採用の流れを知ることが大切であるということをお話ししました。Easy Money と呼ばれるように、企業も資金を調達しやすい時期だったために、特にテック系では
新しいプロジェクトが始まり、多くの人が採用されました。その点を理解すると、今起きている大量解雇は、企業にはよりますが、採用に比べるとまだ低いケースが多く、そう考えると以前の数値に戻ろうとしている調整程度のものということがわかります。なのでそこまで悲観的に景気後退といきなり考えるのは少し違うかなと思っています。それ以外にも大量解雇イコール株価の暴落と考えてしまう人もいるようですが、実際はそこまでシンプルなものではなく、人員削減でコストを減らして利益率を上げるというストーリーの場合は株価が上昇するということもあるというお話をしました。そして実際、テック系のいくつかの企業は大量解雇発表後も株価は上昇し続けています。最後に忘れていけないのが AI の影響。こういった大量解雇の意味を知る上で AI への投資によって必要のなくなった職種のリストラなのかを知る必要があると思います。今回の動画はいい例だったと思うんですが、ニュースで見たことをそのまま日本の常識で受け止めずに現地の背景を知ることでより深い構造が見えてきたりします。一見ものすごくネガティブに聞こえるこういった大量解雇の発表も背景を知ることで違った見方ができました。話はずれますが、こういった大手企業の場合、企業都合でリストラする場合は給与の5、6ヶ月分のパッケージ、セベランスパッケージと呼ばれるものを辞めるときにもらうことが多いんです。それを資金にして新しいビジネスを始めたり、資格を取ってさらにいい仕事に就くというケースもよく聞きます。大手テック企業の給与はもともとかなり高い設定ですから、こういったパッケージを退職時にもらい、生活レベルをそこで調整すれば、当分はそこまで生活に困らず暮らすことも可能なのかもしれません。そうなってくると住宅ローンが払えない人で溢れかえる、消費が激減する、そして経済の悪影響ということも短期的にはなさそうだと考えることができます。このチャンネルでは現地に住んでいるからこそ見える視点でこういったニュースを背景も伝えながら皆さんに紹介しています。これからもよろしくお願いします。チャンネルの簡単な紹介です。日本では外資系金融業界で働いていました。アメリカ在住。アメリカ移住で年収が半分になってしまい、今では資産形成に本気で取り組んでいます。資産形成をするにも、世界で何が起きているのか知ることが大事なので、このチャンネルの動画もそういった内容にしています。一般人の視点から、米国株のニュースだけではわからないアメリカで起きていることや、経済に関する情報を発信しています。皆さんもお忙しいと思うので、分かりやすくポイントを押さえた内容の動画を、通常は日本時間の週末に週に1回のペースで載せています。この動画がちょっとでも良かったと思った方は、忘れてしまう前に登録をお願いします。そして良ければ、いいねボタンもお願いします。それではまた。